はい、パンデイロとはドドン、ブラジルのタンバリンですっていうね、はい知ってたっていうやつなんですけれども、ブラジルっていうのはこちら、まあ、説明するまでもないと思うんだけれども、日本の裏側にあたります、南米の国で、ポイントとしてはね、結構広い、結構でかいっていうことですね。日本の20倍以上の面積ということで、結構ね、広いっていうのと自然が豊かですと、ものすごく広大で、自然が豊かっていうのと、ボサノバの曲でイパネマの娘っていうのありますけども、イパネマ海岸があったり、サンバですね、カーニバル、リオデジャネイロのカーニバルが有名だったりしますと。でこういうブラジルで、使われているタンバリンですと。で紛らわしいところでですね、あのタンボリンっていうのもありますと。これタンボリンと言います。タンボリン、はい、これはいわゆるこういう鈴とかついてないシンプルな片面太鼓、はい、これはタンボリン。でこっちはタンバリン、まあ、パンデイロっていう、若干紛らわしいんですけど、こういうのもあります。特徴としてはですね、圧倒的なブラジルサウンドはい、ブラジルの方が叩いてるのをちょっと見ていただこうと思います。はい、という感じでございます。まあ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 、ブラジルを感じませんでしたかあのすごくシンプルな構造の楽器ではあるんですけれども、結構ね低いダンダンっていう音が出たり、このチキチキね、チキチキだったり、この破裂音、結構いろんなサウンドが出せますね。これ一台でこうみたいな、まあ、いわゆるあサンバだ、サンバのリズムだっていうのを演奏することができると、これ一台で完結することができるっていう、まあ、お手軽だしすごい幅広い楽器なんですね、はい、こういうプレイができますので、ブラジルの楽曲だったら大体合わせることができると、まあ、つまりボサノバとかエムペベとかね、最近の曲においてもね使うことができますので、ブラジル音楽やりたい方はもちろんやっておいて損はないかなっていう感じです。でもう一個ドラム的なアプローチもいけるっていう、感じなんですけども、これ何かというとマルコス・スザーノさんっていうね方がいまして、軽く流しますけど、はい、この方が特にその広めたやり方で、要するにこの低い音をこうグッとね思いっきり低くチューニングして、マイクをね近づけることによって、ドラムセットのバスドラムみたいなドゥドゥドゥン、だったり、このパッていう音、まあ、つまり破裂音なんですけども、これが、ドラムセットでいうスネアドラム、ダッダッダッ、あとチキチキですね。チキチキはハイハットっていうね、これができるんで、こうはい、1台でドラムライクなドンパドドンパみたいな、特にチキチキが楽に刻めるので、16ビート的なアプローチ、ドラムセットでいうとこういう、細かいね、フィールを演奏するのが結構得意だったりします。というわけで結構そのアコースティックなシーンでも使えますというところなんですね。で1台で完結するので、まあ、趣味として始めたい方にもねとてもいいというところです。タンバリンとどう違うかっていうと、タンバリンっていうのはこのジングル、この隙間があるわけね、なので余白がある分振ると鳴りますっていう感じなんだけれども、
パンデイロはもっとねリズムを出す、リズムを演奏するためにここがものすごく狭くなっている、まあほとんど鳴らなくなっていると言っていいでしょう。はい、このダメを叩くと一緒に合わせて反応してちょっと鳴るかなっていう感じ。はい、まあこういう違いがありますと。振り比べてみると、こっちがパンデイロ、こっちがタンバリン。はい、この鈴の存在感が全然違いますよね。まあこういった違いがあります。はい、で違いはこれだけ。はい、基本的にはこれだけです。なので、パンデイロ持ってねえんだけどタンバリンならあるよと、皮付きのタンバリンならあるよっていう方、これね実はパンデイロと同じ奏法できます。はい、ただこのジングルが結構ガシャガシャなってしまうので、まあ、その場合はこれをこうミュートする、抑える必要があるんだけれども、基本的には全く同じ理屈、同じ奏法が流用できます。はい、なので逆に言うとパンデイロの奏法っていうのもあるんですね。パンデイロ独自の奏法っていうのがあって、それをこう習得するとクラシックとか、オーケストラとか吹奏楽でタンバリンをやってる人であれば、このタンバリンにそのパンデイロの奏法を応用できたりする。はい、だからこういう片面太鼓系っていうのは全部つながってるわけなんですね。はい、おーと、なるほどなるほどと、タンバリンなのね基本的にはと。ただこの鈴ジングルがタイトな感じだからリズムが刻めると、でどっちかというとドラムセットみたいなね、演奏ができるという形です。はい、じゃあちょっとパンデイロが入っている音楽聴きてよという場合ね、まあ、YouTube でもパンデイロと検索していただければ演奏してるのはいくらでも見れるんですけれども、ちょっと代表的な曲を紹介したいと思います。はい、まず1曲目、ノイチスカリオカス、ジャコドバンドリンですね。これはショーロと呼ばれるジャンルで、いわゆる古いねブラジルのスタイルです。はい、もうジャコドバンドリンはなくなってるんで、これはもう最近の人っていう感じ。YouTube で二次利用かのやつを使っております。まあこれカバーバンドって感じね、最近の人たちって感じ。まあいわゆるこういう音楽です。はい、すごいご機嫌じゃないですか。僕ショーロすっげえ好きなんですけどだからちょっと知らない人に勧めたいんだけど、基本的にはインストロメンタル楽器の、演奏で、まあ、とにかくエレガンスでノリがいい、グルービーで、しかも音楽的にねめちゃめちゃ凝ってるとね、 YouTube でも聴けるしサブスクでも聴けますので、ぜひ聴いてみてください。じゃあ次、アガジベベはご存知でしょうか。アガジベベはボサノバの曲なんですけれども、ソフィー・ミルマンっていうですねジャズシンガーがやってるアガジベベのバージョンが、パンデイロが結構いい感じに入ってるので聴いてみてください。これはその今みたいにアコースティック、パンデイロだけではなくて、もうドラムもいて、ベースもいて、ギターもいて、バンド編成の中でやられる、プレイされるパンデイロを聴くことができます。はい、で最後3段目はオメンフォロー、マリアヒタ、まあ、ブラジルのを代表する歌姫でございますけれども、これはいわゆるエムペーベーっていうね、最近の、ブラジルのポップスっていう感じ。はい、ここでも聞くことができます。どうすか、ご機嫌じゃないですか、かなりね。今みたいな、風に結構、うん、このチキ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 だけ、まあ、要はシェーカーみたいに、まあ、これだけやるだけでも十分成立するんですね。で、ほーほーへーってこう歌いながらやってるだけでも結構ご機嫌になれるっていうか楽しいやつなんで、あんまこう難しいのちょっと厳しそうだなっていう方でも、とりあえずシンプルなシェイカーみたいなね、リズムで十分成立しますよと、いうことをお伝えしたい。はい、知らなかったよという方はこの3曲を検索して聴いてみてくださいというところで、パンデイロの基礎知識でございました。はい、じゃあちょっと欲しくなっちゃったねって、よいしょね、これから買おうかしらという方ご紹介させていただきます。はい、まずどういう楽器を選べばいいのかしらと
いうところで、これ僕の個人的な意見なんですけど、まずね、もうパッと見て、あ、これいいわ、一目惚れしちゃった、あるいはときめいた、なんか惹かれるものがあるっていうやつでいいと思います。はい、ファーストインプレッションっていう感じね。例えばこの木目の感じとか革の感じとかね、このジングルの色とかもね、いろいろあったりしますと。いうので、あ、もうパッと見てね、ときめいたやつで OK です。はい、っていうのは、このパンデロってね、まあまあ難しいんですよ。で、こうパッとやって、例えば、3時間ぐらいね、集中して、練習してよし、できるようになったぜっていうよりかは、こう毎日毎日ちょっとずつちょっとずつ触って、だんだんできるようになってくる、だんだんこう積み上げていくような楽器なんですね。だからこうふっとした時に、例えばね、部屋にこうポンと置いといて、あ、ちょっとこうやろうかしら、はーって叩いて、あー楽しかった、終わりみたいなのを繰り返して、いつの間にかこう叩けるようになってるみたいな楽器なので、こういかにこう手に取るかみたいなのが結構重要で、これまあ、ギターとかベースとかね、全ての楽器に言えると思うんだけど、いかにこう叩きたい気にさせてくれるのかっていうのが、割とビギナーさんには重要なんじゃないかと僕は思いますと。はい、というところで、まずはね、惹かれるかどうか、ときめくかどうかで選んでいただくというところなんですが、1個だけ条件がありますと。このパンデロをやる人で一番多いのが、例えば右利きの方の多くは左手で楽器を持って右手で叩きますと。でこっちをこう揺らしたり、こう振ったりするのね。でこの楽器が重くてそもそも持てねえっていう人はすっげえ多いんですよ。マジで多いんですよ。はい、だからこの重さが結構重要ですと。はい、慣れてくるとこの重さをね、どう逃がすかみたいなのが分かってきて、比較的楽に持つ持ち方っていうのが、習得できるんだけれども、最初のうちはそんなの分かんねえから手首を痛めちゃったり、まあ、そもそもあ持てねえっつって挫折しちゃう人が多いので、当チャンネルではですね、比較的軽いやつ、この楽器の本体の質量が軽いやつをおすすめしてます。お店に行けるのであればお店で持ってみるのが一番いいし、お店に行けないのであればネットで調べた時に、だいたい重さが書いてある、ものが最近では多いかなと思いますので、チェックしてみてください。はい、重いってどれぐらいよと今から説明します。はい、だいたいですね、代表的なメーカーはこんな感じでございます。左に書いたのがメーカー名ね。で、日本のメーカー、パーカさんとペルクサンガさん、上2つっていうのがあるんですけども、これはさっき言った重くて持てないっていう人が日本人にすごく多いので、まあ、そこにね、すごく配慮して、軽量のパンデーロを作ってます。はい、これはもう世界でも最軽量っていう部類に入ると思う。パーカさんもペルクサンガさんも大体ですね、もう 300g 台っていう感じです。はい、これはどちらもハンドメイドのメーカーで、まあ、注文して作っていただくか、お店に出てたらお店で買うっていう感じになります。で、真ん中コンテンポラネアとゴピっていうメーカーは本家ブラジルのメーカーなんですけれども、これはね、結構ピンキリで軽いのもたまにあるんですけど、だいたい重め。はい、で、軽いほど値段が高い傾向にあります。はい、値段もピンキリなんですけれども、重いやつとか作りが雑なやつ、粗いやつっていうのは比較的値段が安めで、ちゃんと作り込まれてるやつとか、重さがね、ちゃんと軽量化されてるやつっていうのは値段が高い傾向にありますので、割とこうパンデロちょっと本気でやりてえわってなったら、ある程度予算を出していただいた方が実はいい。例えば中古で5000円とかでね、パンデロって売ってたりするんだけど、それ買ったからといって、うわ重くて持てねえやっつってやめちゃうぐらいだったら、安物買いの銭失いになるじゃないですか。はい、なので、まあ、予算があるのであれば、許すのであれば、ちゃんと質のいいものっていうか軽量なものを選ぶといいんじゃないかと思います。はい、あと有名なところでレモっていうですね、ドラムヘッドとかパーカッション作ってるメーカーがありまして、これもすぐ例えば Amazon でパンデロって検索したら出てくる、ものです。
で 550g なんで、まあまあ許容範囲かなっていう感じなんですけども、ビギナーの方でね、これ重くて持てねえやっていう人すげえ多いです。はい。だから、目安としてはですね、だいたい 400g 台か、まあ、超軽量の 300g 台で、選んでいただくと安心かなっていう感じね。はい。で、予算が許せば、2万円後半および3万円ぐらい出せるのであればですね、まあ、日本のパーカさん、ベルクサンガさんがいいんじゃないかなと思います、個人的には。はい。いや、ブラジルの楽器がいいよっていう方ももちろんいいと思うんですけれども、その場合はちょっと重さ気をつけてっていう感じです。はい。